はい、皆様こんばんは。8月の27日午後10時を回ったところでございます。ビットマン TV のお時間でございます。このチャンネルではですね、仮想通貨関連の最新重要ニュースや、あとはチャート分析を通しまして、皆様の資産を10倍、100倍、1000倍にするようなお手伝いをさせていただきたいと思っておりますので、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、それではですね、本日第1部の配信に引き続きまして、第2部のね配信を行っていきたいと思いますけれども、今日のね第1部の配信は、収録が、8時頃に、いたしまして、配信がね10時ぐらいにね、したような形になっておりますので、結構皆様ねお昼に見ていただけたかなと思っております。良きかな、良きかなということでね、嬉しく視聴回数もついているということで、私も嬉しゅうございます。はい、で、今日のね午前中の配信でも言いましたように、今日はねニトリに行きまして、一応ねなんかね、あちらでございました、私もねドキドキしながら行ったんでございますけれども、特にね何も買わずに良かったこと、なんかねニトリ側の方がミスをしてね、ちょっと多めに、お金を引き落としていたみたいなので、あちらね、クレジットの方ですかね、引き落としていたみたいなので、その返金をね、いたしますということで、呼ばれていたらしいです。私のこのね、胸のドキドキを返してとね、もうずーっとドキドキしておりましたよ、皆様。わかりますかね。もう軽トラック見た瞬間に私は車から飛び出すぐらいのレベルでドキドキしておりました。はい。ですから今日はね、安心して、昼間はね、過ごさせていただきました。よかった、よかったと。そして、あとね、もう一つでございますよ。映画のね、ご案内。私のチャンネルは別名ね、映画の専門チャンネルでございますので、仮想通貨じゃないの、何もニュースがなかったので、映画のね、専門チャンネルと化しておりました。はい。その中で、天使のくれた時間をね、紹介をさせていただきましたよ。ニコラス・ケイジさんが出演している主演のね、その中でコメントの方で視聴者様がもう見ましたよと、見よう見よう見ましたよというふうにね、コメントをいただいて、やっぱり人生はね、選択の連続ですねと、もうまさしくそれ、もうまさしくその通りでございます。ぜひともね、見てらっしゃらない方は、ぜひとも一回ね、見てみてください。はい。もうクリスマスの話、なんですけれども、本当になんかね、考えさせられるようなね、話、幸せって人それぞれいろいろなところにあるよね、みたいなね、形でございますから、ちょっとこう、心がね、温まるような、最後は私はね、いい話だなと思いますよ。最後は良かった良かったみたいな感じでね、思いますけれども、もし良ければね、天使のくれた時間というものをご視聴してみてください。よろしくお願いいたします。はい。そしていきますよ。第2部は第1部と変わって、打って変わって、重要ニュースが4つあります。4つ。OK です。そして、おそらく、この配信が行われている頃には、おそらくね、金額がグレーと動いている可能性があります。なぜかわかりますよね。ジャクソンホール会議がね、ありますよと、ね。パウエルさん、パウジーですよね。パウジーが余計なことを言うんじゃねえぞと、余計なことというかね、まあ、いつかはね、あちらですよね、テーパリングすると思うんですけれども、ちょっと今は言ってくれるなという感じでね、今いい形で進んでるやんとね、ちょっと今はお控えなさってということで、もう今後ね、100年ぐらい言わなくてもいいよっていう感じでございますけれども、まあそうはいかないでございましょう。ですから余計なこと本当に言わなければ、ワンチャン5万ドル回帰あるんちゃうと思ってます。ぶっちゃけた話、はい、安心感バレーって広がってね、ちょっと思ってますので、そこは期待をしていきたいところですから、この配信が行われる時に私がするチャート分析ね、どういった動きになるかわかんないので、ちょっともう先に言ってまあ、もう配信してる頃には動いてる可能性がありますからね。まあ一応チャート分析は普通にしていきましょうかということで、よろしくお願いします。まだ新興業界ですのでね、結構こうね、いろいろな方の発言にやっぱり左右される業界なのかなという側面もありますので、注意をお願いいたします。一点ね、一点でございます。そういう業界だからこそ稼げるということで、稼げるということでね。あとはお一人の方、いつもねコメントをくださる方なんでございますけれども、今日のね第一部の配信で言いましたけれども、下落に備えた資金をプールするってね、資金プールですよ。これはものすごく重要ですから、いいですか。つまりね、利確をした後に、いいです、利確をしますよね。そこで出てきたお金、テザーとかが出てきますよね。それを全て他の通貨にぶち込むっていうのはね、これはまたねやめた方がいいよということでございます。なんでか、下落っていうのは必ず来ますから、もう言いますよ。もうどんだけ基調が良くても必ず来ます。はい、もうそれこそね、あちらでございますよ、ゆきさんね、ゆきさんね。テレグラムの方のパイナポー TV をやられている方であればわかるかなと思いますけれども、ゆきさんもね、言っておる、聞いてきました、私ね。10% から 20% ぐらいの調整ってあるんですが、絶対にあります。このタイミングであるかはわかりませんよ。もしかしたら、わかります？史上最高値を超えて 20% レベルの下落がある可能性もありますし、だからどのタイミングで来るかわかりませんけれども、やっぱりそういった時に備えてね、わかりますよね。資金をやっぱりプールしておかないと、大幅下落を起こした時のやっぱり仕込み資金っていうのがないですから、もうその時にね、わかりますよね。こういうことでございますよ。プール資金がないっていうことは、下落がね、楽しめないということです。はい。でも、私たち相場師は、基本的には、ね、まあ私は特にロンガーでございますから、下落でね、取っていくっていうのが、下落をしてきて、低い金額で仕込んで上昇を狙っていって、また利確をしてっていう形でね、特に短期とかであればですよ。そういうふうにして資産をどんどん増やしていく。で、テザーで、
まあ、いわゆる利確したものは、半分はね、例えばこう、上がっていない通貨に振るとか、うん、結局のところ、枚数勝負的なことはありますよと、これ前も言いましたよね。枚数勝負的なところもありますから、ちょっとね、こう、注目している通貨、自分が買いたいなと思っている通貨、集めたいなと思っている通貨の枚数のを集めにちょっとこうね、集めていくみたいな。で、残りは、プールしておく、みたいな感じ。いいですか、うん、ですから、枚数ね、意外と勝負になりますからね。ここは意識をしておいてください。だから、どの通貨が真面目にぶち上がるかわからないっていうのが、うん、新興業界のいいところでもありますからね。そういった意味でも、さっきも言いましたように、枚数勝負的なところもありますよっていうのはね、意識をしておきましょう。よろしくお願いいたします。ですから、資金があまりない方とかであれば、あまり手広くやるよりも、うん、ちょっと絞ってね、枚数をある程度厚めに3通貨ぐらいこうね、現物として持っておくっていうのがいいかもしれません。あまりこう、初めは欲張らなくてもいいんですよ。初めから種まきしよう、種まきしようとしてね、10通貨ぐらいばらけさせてしまうと、うん、それはそれでね、まあ、確かに上がるものもあれば、うん、上がらないものもあるんでございますけれども、うん、枚数が少ないってことはね、それぐらいちょっと分かりますよね、利益がね、あまり取れないということにもなりかねないので、やっぱり注目されているような代表メジャーアルトというやつですよ。分かりますよね。もう私は口酸っぱく言ってますよ、リップル。リップルも、立法ちゃんでございますね、立法ちゃん。ここはやっぱり集めておくべきでしょうし、あとはジムでございますよね。うん、あのね、特に、あちらなんですよ。あのね、入りたての方とかでちょっと意外と多いのが、これ、あのね、例えばある通貨があるじゃないですか。例えばリップルとかもそうなんですけど、ね。なんか、一時注目されていたもの、ね、があるでしょ。一時注目されていたもので、それが落ちてくるんだけど、なんかもう一回注目されたから、もうなんかこう、毛嫌う感じね。わかります?まだ注目をあんまりされていないものに集めていきたい。それに資金を投入したいっていう方もね、当然いると思うんですけども、今、リップルに関してはね、一回注目ブリッとされて、で、これみんなわかってると思うんですけど、大きな問題に今直面してるでしょ。これが解決してきた時の、ね、爆発力っていうのを、一応ね、こう、があるっていうのはみんなわかってるんだけど、なんかこう、食わず嫌い的な感じ。わかります?ですから、基本的にはね、おそらくベテランの方たちっていうのは、意外とこうね、新しいものと、ボンボン出てきてますよね。金額が今上がってきているもの。例えば、エイダとかマティックとかもそうですけど、うん。でも、エイダとかマティックよりも前にね、やっぱり注目されていたリップルとかね、そういったものを意外と集めている方も多いですからね、意外とね。うん。だからほら、こう、なんていうんですか、入りたての方が多いってことは、新しいものに話の話題がぐーっと流れていくじゃないですか。だから今、こう、リップルとか、もうジムとかもこう、結構ね、忘れ去られている感じがするんですよね。ですけれども、さっきも言いましたように、意外と前からいる方たちっていうのは、そういったね、古参のメジャーあると、うん、やっぱりね、こう、どの道これ、解決したらぶり上げあるよねって言って集めている方やっぱ多いと思うので、ここは結構乗っていってもいいんじゃないかなっていう感じがします。OK でございますか。だから、よくわけわからんものに、もし入れるんであれば、ちょっとこう、リップルを集めにしていくとかね、うん、枚数を集めにしていくとかいう形で考えておいてもいいかも。まあこれは人それぞれのね投資のやり方でございますけども、でもあそれが分かっていて上がっちゃった時のこの悔しさね、あやっぱり上がっちゃったか、仕込もうと思ってたのにっていうのが一番悔しいでしょうから、そう思う可能性があるんであればやっぱりこう集めていく。まあ確かにどれが上がるか分かりませんよ。確かにどれが上がるか分かりませんけれども、上がる確率的なものでいくとやっぱりメジャーアルトっていうのは大きいよねって話になりますから、 OK ですか。ですからまあ、うん、一つはそういった形でね、どれを買えばいいかなって悩んでいる方はまあおすすめという形でございます。あとは、イーサリアムおすすめごめんなさいね。おすすめでございます。はい、よろしくお願いいたしますよ。まあ、そういった形で、まあ、いろいろね、こう、コメントもいただきまして、私も本当に嬉しくね、皆様のコメントを眺めさせていただいております。返信もしておりますからね、もしよろしければ、気にかけていただいて、ぜひともね、お願いいたします。はい、それでは、本日の内容いってみましょうか。まずは、愛も変わらず、バイビット様。はい、でございますね。そして、重要ニュース4つ。で、チャート分析が、ビットコイン、イーサリアム、あとはワンですね、ワン。そして、BNB、そして、ソル。で、TRU でございますね。TRU。はい。そして、C98。はい。そして、いきますよ。最後を締めくるのは、リッポーちゃんで行ってみたいと思います。お願いいたします。はい。まずね、早速行ってみましょう。お願いいたしますよ。だから、重要ニュース4つと、はい。チャート分析が8個ということでね、内容盛りだくさん。またこう、ちょっと12時ぐらいになるかもしれませんけど、そこはね、ご了承ください。申し訳ございません。それでは行ってみたいと思います。レッグゴー。お願いいたします。お願いいたします。行きまーす。はい。まずは、バイビット様でございますね。はい。行きましょう。私。はい。行きましょう。実は、ごめんなさい。見てます。はい。これはね、パイナポー TV の、あ、ちなみに、パイナポー TV なんで、そういう風にパイナポー TV という名前なんですかという話なんでございますけれども、パイナップルが私のチャンネルのモチーフになっております。この理由は、ちょっと今日は配信が遅いので、明日の朝、ちょっと忘れていなければ行きたいと思う。書いときましょう。パイナポー TV ね。ごめんなさい。
パイナポーの語源なんでなのかって忘れてなければいきますが、明日の第1部の配信で、その理由をね、一応ね、お伝えしておきましょう。よろしくお願いいたしますね。これは何回か話をさせていただいてるんですけども、最近であればわかんない方多いですよね。ですから私のチャンネルにはパイナップルが乱舞していると。いいですか？いいですか？もしですよ。ね、ちょっとこれまた久々入れましょうか。ね、一時前入れたんですよ。私のツイッターのね、アカウント、フォローをしていただいている方、いいですか？もうこれね、あちら、こう、チャンネルで言わさせてもらいますよ。もうね、迷わず行けよ。行けばわかるさ、行くぞーみたいな形で、名前の方にパイナップルを入れておいてください。よろしくお願いします。はい。これが私のチャンネルのモチーフになっておりますので、お願いいたします。なんでかっていうのは、明日の第1部で行こうかなと思っております。もしくは第2部あたりね、行こうかなと思っております。まずごめんなさいね。そのパイナポー TV の中で、もうね、ちょっとチラッと見てしまいました。ちょっと我慢できずね。行きましょう。行っちゃいましょう。行きますよ。WSOT、はい。トレーダーの大会、あと20時間後に開始されます。OK ですね。そして、チーム戦と個人戦っていうのがあるんでございますけれども、OK ですか？一応私がチームを作っております。パイナポー、ビットマン TV というチームを作っております。個人戦も併用して参加できます。OK ですか？行きますよ。何名の方がチームに、チームメイトになっていただいているのか、行きましょう。知っています。デーデン、来ました、皆様。ほらね、言ったでしょ何を言ったのとね、ビットゲット様をね、紹介した、案件をね、始めていただきました。本当に皆様のおかげで嬉しいございます。はい。あちらもね、このビットゲットさんが終わったら何名の方が登録をしていただいたかを、口頭でお伝えします。はい。言ったでしょ ?77 ね。日本人の方大好き。私も大好き。7という数字大好き。ですけど、私は、行きますよ。まだまだ行きたいと思います。のでよろしくお願いいたします。もし初めて聞かれた方はね、ぜひとも私のチームをね、選んでいただければ嬉しいございますので、特に初めて入られた方とかね、ちょっとこう参加するの引けるなーっていうね、こう気が引けるなーと思う方がいらっしゃるかもしれませんけれども、足引っ張るかもなーとね、そこら辺はね、あんまり、ね、意識しなくて大丈夫です。うん、チーム成績は上位10名の成績をもとに決まりますから、あまり気にしなくてもね、いいかなと。それよりもほら投資仲間ができるとかね、あとはほら例えばこういう大会、まあ今年は私も初めて参加ですから、今回はね、こう、まあ、確かに狙っていきますよ。いろいろな意味で狙っていきたいと思いますけれども、やっぱりこう、ちょっとこうね、ジャブ的な感じですよ、ジャブ。はい。まあ、来年も再来年もそのまた次もね、ずっとあるでしょうから、そこに向けてね、ちょっとこう、わかりません。要領を掴んでいきたい。どういった計算かもちょっとまだわかりませんからね、ちょっと掴んでいきたいなという大会にしたいなと。ですけど、当然やるからには狙っていきます。で、今、ランキングの方なんですけど、ランキングの方です。行きましょう。日本ランキングの方なんですけども、すごいですね。一番上の方が300名超えました。来ました、皆さん。様わかります？8位、今これは初めて見ました。初めて見ました。8位にランクインしているということで、ありがとうございます。はい。いや、もう声にならない声が今出ました。はい。とうとう8位にランクアップでございます。はい、皆様、OK ですか？ですから、今からずんずんね、まだ割り振りはないんですかね。10名以下のチームは解散になるっていう話なんでございますけれども、ね、割り振られるのかなという感じでございますね。来ましたよ。8位です。全国8位。ありがとうございます。本当にありがとう。皆様のね、本当行きましょう。行きましょう。でも、すごくないですか？単純に考えて私、ぶっちゃけた話、やっぱすごいと思うんですけど。だって、このチャンネルね、開設したのが今年の2月ですからね。わかりますよね。2月なんですよ。で、それで、いわゆるね、このバイビットの方に、一応チームとしてね、77名の方が集まってくれるって、普通に考えてすげえなと自分自身で思ってるんですよ。ぶっちゃけた話。だから来年再来年とか、本当に積み上げていったら、多分ね、全国、いわゆるトップのメンバー数なれるんじゃないかなって調子乗りすぎてますよ、私今。ドヤ顔してます。ごめんなさい。こいつ来た、イキリ来たみたいな案件もらって調子乗り出してきたってね、ごめんなさいね。そういうつもりじゃないですけど、単純に考えてさ、半年でってことを考えるとね、今後も私はもう全力注いで全国1位のね、日本の中でですよ、全国1位の、YouTuber になりたいと思っております。まだ YouTube 大好きおじさん。はい。仮想通貨業界の YouTuber になりたいと思っておりますので、そうなった暁には、もうね、世界トップ取っていきたいなと思っております。はっきり言いますけれども。だって世界ランキングトップが、2400名でしょ？楽勝くないですか？もうちょっとですよ。だから77名から積み上げていきます。いけるんちゃうとか思ってね、ぶっちゃけた話。はい。よろしくお願いいたします。はい。ですから、まあ、とにかくね、まあ、今年、来年、再来年とね、ずっと行きたいと思いますので、皆様ね、今年は初参加。ですから、もし初めてね、やろうかなと思っている方であっても、いいじゃないですか。初めて同士でね、ちょっと頑張ってみましょうよということで、よろしくお願いいたします。はい。一応、参加条件とかはね、あります。参加条件とかありますから、一応ね、下まで行ってみましょう。ちょっとごめんなさい。目が回るかもしれないですね。はい。明日開催で、
参加条件はデリバティブアカウントの資産残高が 0.03 ビットまたは 0.45 イーサー以上である場合ということで OK ですか。で個人は違います。個人の場合はテザーで、ここね大会開催期間は一緒、うん、でも、個人戦はデリバティブアカウントに300テザーで80イオス500リップルを入れていただければ OK ということで、チーム戦の方がね、ちょっと割高になっているよという感じ。もしアカウントを持たれていない方で、ちょっとじゃあビットワン TV としてやってみるかとね思われる方はぜひともぜひともね私のこの動画の説明欄の一番上あとはツイッターの方の一番上にピン止めをしておりますので ご活用いただければもう嬉しゅうございます。はい、もう本当に私の喋る糧になりますのでぜひともよろしくお願いいたします。はい、もうねもうようわけわからんね有料チャンネルを作るとかもそういったことめんどくさいのでもう有料級のものをとにかく無料で配信するのが YouTube、 はい、ですけれどもね、あの海外取引所のあのまあもう今も隠したってどうしようもないでアフィリエイトの方なんでございますけれどもご活用いただければ嬉しゅうございますのでよろしくお願いいたします。はい、そして次行っちゃいましょう。そしてごめんなさいね追い打ちをかけるように申し訳ございませんけれども聞いていただけますでしょうか皆様。はい、こちらの上の段ないしは真ん中の段の左から1個目2個目、うん、バイナンス、そしてバイビット、そしてゲート、はい、そして真ん中の段の左ビットルーでございます。そして、最近ね私がお仕事をいただきました。初めてのいただきました。ありがとうございます。はい。ビットゲット様。はい。こういうこと隠してもぶっちゃけいいことないですし、もうね、皆様良き大人ですから、隠したところでバレるだろうということで、私は案件を全面に押し出しております。よろしくお願いします。はい。ちょっとね、この、ね、運営の方から、こう、お叱りを受けるというかね、あまり案件表に出さないでいいですかって言われるかなと思ったんですけど、もう全然言っちゃってください、みたいな感じで言われたので、ブリブリ押させていただいております。で、このビットゲットさんね、ちょっとごめんなさいね。売りがコピー注文というものでございます。まあ、ここはね、選んでいただいて、まあ、軽めに言います。まあ、ちょっと詳しいことを知りたい方はぜひとも案件動画、うん、皆様ありがとうとね祝いという文字で入れてます。もしわからない方は、私のチャンネルの再生リストの中の、初めての方へというところに入っておりますのでぜひともご視聴いただければ嬉しゅうございます。はい、その中にね一応説明をしております。でまあやっぱりねこうコピートレードに関しては選ぶ方とあとはねやっぱりこうレバレッジを自分で、うん、設定できますから自分でねこのトレーダーの方が設定しているレバレッジも選べるんですけど自分でレバレッジも設定できますからここのね調整具合をうまくしていただければなと思いますのでちょっとねこうね、やったことないのに、うん、やりたくないっていうのはねこうねもうやっぱりほら食わず嫌いってやつでございましょうか。もしかしたら合う可能性もありますし合わない可能性もあります。 OK です。合わなければやめればいいんでございますよ。ぶっちゃけ楽しいですけどまあ一回ぐらいね試しでやってみてもいいんじゃないかなって。これはあの私本心です。これ案件がどうのこうのとかではなくて意外と、うん、コメントとかでも未だにいただきますからね、うん、案件動画作った後なんですけども、うん、コピートレードやってみようと思うんですけどみたいな形で意外と気にしている方もやっぱり多いのかなと思いますので、まあこういった形でね動画として作成いたしましたから試しにちょっとこうやってみてもねいいんじゃないかなという感じがいたしております。はい、使い方さえ間違わなければ、うん、うまく回っていく可能性も当然ありますしね、あとはほら何ですかそのちょうど頃合いのいいレバレッジとかやっぱりそこら辺も探さないとある程度いけないかなと思いますからちょっとそこをね考えながらちょっとね少額でやってみてもいいんじゃないかなという感じがいたしております。すいませんね初めに案内が連チャンできまして申し訳ございません。はい、ここね、まあ、5つ海外の取引所ありますけれども私の動画の説明欄にすべて漏れなく入っておりますので申し訳ございません。よろしくお願いいたします。これが私の喋る糧になりますのでぜひともお願いいたします。はい、すいませんね長くなりました。じゃあ次行ってみたいと思います。行きます。行っちゃいます。あ、そしてごめんなさいビットゲットさんね今ね2日前ぐらいでしたよね。あの、動画を出させていただきまして、なんと皆様、いきますよ。110名様を超えました。超えてきました。本当にありがとうございます。本当にね。私も、やっぱり動画を作った回がありますし、運営の方からも、ありがとうございますという形でね、お返事をいただきましたので、本当に皆様ありがとうございます。今後ともよろしく。もしね、登録されていない方は登録していただければ嬉しいございますので、よろしくお願いいたします。はい、それではね、本日の、終わりじゃないですかね。ただのお前、案内チャンネルじゃないかみたいな、ね。ごめんなさい。いきますよ。今からでございます。いきます。まず、本日の重要ニュースを一つ目、行ってみたいと思います。ポカリ飲みました。いきます。まずこちら。はい。まあ、今日のね、まあ、動きがあった後にどうなるかということでございますけれども、うん。いきますよ。ビットコイン価格は、4万7000ドル付近、うん、近辺から動かずと、うん。で、トレーダーはイベント待ちかということでね、行きましょう。経済シンポジウムであるジャクソンホール会議の日だが、今日の11時ぐらい、だからあと30分後ぐらいに開始されます。で、まあ、何時間ぐらいあるんですかね。まあ、配信がある頃にはまだ何も発言をしていないかもしれませんからね。そこはちょっとこう、何も言ってくれるなよという感じがしますけれども、行きましょう。うん。ビットコインは、8月の27日、4万7000ドル近くで、うん、同意の、まあ、動きのね、薄い展開と
となったと。で、コインテレグラフマーケットプロとトレビューね、トレーディングビューのデータを見ると、ビットコインは27日の間に4万7000ドルを中心にね、値動きしていた、ことがわかると。で、市場参加者は、ジャクソンホール会議と、オプション期日満了のね、両方を待っているため、過去24時間でビットコインの価格はほとんど動かなかったということですね。で、やっぱり様子見をしているんでしょうね。今回期日を迎えるオプションは20億ドル相当になるということですね。で、このね、そうですね。はい、ごめんなさい。で、仮想通貨トレーダーの、キャピタル氏は、現時点では、それほど強い反応はないと述べているが、4万7000ドルを超えて終わり値をつけていることは、ポジティブな兆候だとコメントをしているということですね。4万7000ドル以上だから OK よと。で、テーパリングが焦点、やっぱりこれですよね。本当にね、本当にこれだと思いますよ。はい。やっぱりね、こう、本当に、こう、そっとしておいてほしいという感じがしますけどもね。はい。で、今回、オンラインで、開催されるジャクソンホール会議はコロナウイルスのパンデミックの下で今後の経済政策の行方にねヒントを与えることになるだろうと。で、 S&P500 が史上最高値で取引をされているため資産購入が縮小される可能性があると。ちょっと怖いねと。で、これはテーパリングと呼ばれる動き、そうなればこれまでの市場のムードを変えてしまうだろう。今どれ1000億円ぐらいぶち込んでいるんですか。1200億ドルぐらいですかね、ですから、1200億ドルぐらいですか。ですから、こう結構な金額をね、まあ、いわゆる、入れているということなんですけどもね。まあ、テーパリング。まあ、いつかは来るんですけどもね。今回じゃないだろうという形でね。よろしくお願いしますよ。で、また、インフレ政策に関する情報があれば、オルタナティブ資産の需要を押し上げることになるだろうということでございます。はい。まあ、ですから、注目のね、ニュースになるでしょう。ここ、やっぱり注目しておいてください。いきまーす。はい、一点ね、こう、また雰囲気が変わったニュース、いきましょう。中国で、NFT が爆発的人気に、で、ね、富裕層がクリプトパンクスに、没頭する理由ということで、いきましょう。上から下に流します。はい、いきまーす。いきますよ。クリプトパンクスとして知られる NFT が、ローンチされてから4年以上が経ちますが、マーケットでは依然としてね、過熱状態が続いていますと。で、中国の仮想通貨メディア、ウーブロックチェーンのレポートによると、中国の投資家たちは NFT へ熱狂的にね、投資をしているようです、ということです。ごめんなさいね。はい。で、行きましょう。中国国内で過熱する NFT 投資ということで、やっぱり中国の方がね、関わると、やっぱり大きなビッグウェーブが起こる可能性が高いですからね。やっぱりこれはね、人口の、人の数がやっぱ違いますよ。はい、行きましょうか。アプリ開発大手のメイツ社、創業者であるカイ・ウェイ、ウェンシェン、氏と、個人投資家の、フェン・ボー氏は、いいですか、クリプトパンクスの NFT をそれぞれ購入をしていますと。で、ウェン・シェン氏は、クリプトパンクスナンバー8236を125イーサリアムで、ボー氏は、いいですか、ナンバー7252を1600イーサリアムで購入をしておると。わー、すごいですね、この方たちね。ボー氏の購入額を換算すると、およそ533万ドル。1個ですよ、これですよ。1個でしょ？これ。上の絵みたいなやつね。これ、5億8600万円になると報じられていますよ、ということですね。で、中国国内において、メイツ社は、いいですか？初めて暗号資産への投資を開始した一社で、これまでに大量のビットコインと、イーサリアムを購入をしていますと。で、さらにメイツ社は、イーサリアムへ高い期待を持っているようで、創業者がクリプトパンクスをね、購入したことは、同社のイーサリアムに対する前向きな姿勢のね、現れと感じられますと。で、中国企業の NFT 本格参入ということでいきましょう。ドルチェや Facebook、アウディなど、世界の名だたるブランドが、加熱するね、NFT 市場に参入する中、メイツ社も中国企業の一つとして、NFT 関連事業を行っていますと。で、数日前には中国のね、アリババグループが独自の NFT マーケットをローンチ。で、これによりね、数百万という国民が NFT へ参入する可能性が生まれていますと。で、アリババはブロックチェーンを用いた新たなシステムを通じて、国内のね、著作権問題を解決しようとしていますと。で、この動きは NFT へのさらなる投資を促し、クリエイターや消費者、そして業界すべてにね、利益をもたらすことになるかもしれません、ということですね。はい。で、世界中に広がる NFT への投資熱。8月18日にも決済、サービス大手のビザもね、これそうなんですよね。最近のニュースでもありましたもんね。ナンバー7610のクリプトパンクスを約15万ドルで購入したことが確認をされていますよと。で、同社仮想通貨部門トップのカイ・シェフィールド、氏は、NFT マーケットの発展によって、NFT がね、世界規模になる、ビザのグローバルネットワークと仮想通貨エコシステムとの、橋渡しになると述べていますよと。で、さらに、いずれ多くのね、大手企業が NFT に参入し、
クリプトパンクスは自社のね、ブランド力を示すものになることに期待しているとも述べましたということですね。ああ、なるほどね。うん。だから、会社が一つクリプトパンクスを持っている。それが、だから、その会社の力強さを示すということでございましょうね。で、いきましょう。投資企業、コインシェアーズ社 CSO のメルテム・デミロス氏は、中国だけでなく、うん、世界的に広がる NFT への投資熱は富裕層に支えられている可能性があると指摘しましたと。で、彼が提供したデータによると、高級嗜好品の市場はね、拡大をしておりまして、NFT は特別に裕福な人々が自身の地位を自慢するための道具となっているようです、ということですね。はあ、なるほどね。金持ちの象徴ということでございましょうね。で、また、デミロス氏によると、若い世代もね、デジタル資産を欲しがっており、うん、彼らのようなデジタル消費者は様々な利用方法が存在する希少資産の NFT を好んでいるとのことですということですね。はい。で、同氏はブランド品とね NFT との違いとしてバッグや時計、シューズなどとは異なり、ステータスシンボルとしてのデジタル資産は分割して共有することができると。で、今後はオンチェーンでの金融市場のね、担保としても使われるだろう、ということでね、なるほどね。うん。要するにクリプトパンクス NFT 持ってるから、それを担保として、みたいな感じでございましょうね。と、NFT が今後どのように使われているかについて考察も述べていますよ、ということなので、やっぱり中国でね、こう、でもね、中国で流行るってことはどうでしょうか。過熱感もね、すぐ収まっていく可能性もちょっとありますから、そこが怖いところだなという感じがね、いたしております。まあ、こういった形で NFT がまだまだね、今後注目されていく可能性もありますので、ここはやっぱり注目をね、しておきたいところでございましょう。市場としてね、よろしくお願いいたします。はい、次行きましょう。次はこちら。またまた面白いニュースが流れてきましたよ。ちょっと飲ませてください。ポカリです。やっぱりね、ちょっとほら、喋り続けてるとね、やっぱり酸素がね、なんかやっぱなくなっていくんでしょうね、脳みそのね。ですから、ふらーってなる感じがするんですけども、やっぱり水分補給してね、ちょっとこうね、いい形で息をしながら、私基本的に1時間弱ぐらいほぼ息してねえだろ、お前って言われるんでございますよ。皆様からもね。ですから、息をしながら行きたいと思いますので、よろしくお願いいたします。行きましょう。3つ目。またこれがね、面白そうなスイス。うん。スイスアルプスの5つ星高級ホテル。うん。仮想通貨決済に対応ということでね、こういうとこ綺麗だなーとね、ここでしょうか？まさしくここなんですかね。綺麗だねーと思いますね。うん。こういうとこちょっと泊まってみたいなーとね。あのね、私どうでしょうか？高級ホテル、最高級ホテルとか、実際ね、泊まったこと何回かしかないんですよ。実際もね。ほら、遊びに行くからね。結局ほら、なんて言うんですか。その土地に行って、こう、いろいろなものを食べたり、いろいろこう、遊びに行くから、まあ、寝れりゃいいやんっていう感じ。基本的には。寝れりゃいいやろ、みたいなね。だけどほら、何回か行ったところとかね、いいところにちょっとこう泊まってみたいなっていうふうにも思いますけども、もうね、福岡に行ったらもう泊まるところは決まっております。はい。サウナがあるところじゃないとダメなので、福岡に行った時とかね、まあ、全国的にめちゃくちゃいいところあるんですよ。ドーミインです。ドーミイン。はい、ここね、もう言っていいでしょ。ドーミインっていうところがあるんですけど、ここね、結構いいですよ。サウナがあるんですよ。だから、街中でもね、サウナがあるところで少ないでしょ、ホテルの中に。うん、だから、結構いいですよ、本当に。もしね、旅行される方とかで、毎回コロコロね、こう泊まるところ変わる方であれば、ドーミインっていうところおすすめですから、ここぜひ行ってみてください。はい。ドーミインの広報の方、聞いているんであれば、ぜひとも、私に、よろしくお願いいたします。もうお前チャンネル変わっとるやんとね、お願いいたします。行きましょう。行っちゃいましょう。はい。行きますよ、上から下に。ごめんなさいね。はい、行きます。ドーミインのいいところであれば、私、レンちゃんも分析させまくってください。させてください。よろしくお願いいたします。行きますよ。はい。アルプス、スイスアルプスにある、5つ星の高級ホテル、うん、ザ・チェディ・アンデルマットが支払い手段として仮想通貨決済を受け入れ始めたことが地元メディア、ブリックでいいんですかね、の報道で明らかにと。で、報道によると支払いで利用可能なのはね、ビットコインとイーサリアムの2つだけ。おう。で、行きましょう。スイスアルプスにある5つ星高級ホテルね、チェディ・アンデルマットが支払い手段として、うん、仮想通貨を受け入れ始めたことが明らかになりましたと。で、このチェディ・アンデルマットはいいですか？2013年12月にオープンした高級ホテルであり、ホテルには123部屋の客室とスイートルーム、日本食、アジア料理、ヨーロッパ料理のレストランで、2400平方メートルのスパ・ウェルネスエリアなどが含
含まれておりますよということですね。で、行きましょう。スイスのニュースメディアブリックの報道によると、はい、このね、ホテルは、ビットコインとイーサリアムの2銘柄を受け入れていると、のことで、仮想通貨決済は200スイスフラン、約2万4000円以上の支払いから利用することができるとされていますよと。まあ、宿泊費はそれ以上でしょうからね。うん、で、仮想通貨決済は、価格変動リスクが大きいことが問題点の一つとなっていますが、チェディ・アンデルマットホテルは、いいですか、受け取った仮想通貨を即座にスイスフランへと変換することによって価格変動リスクを回避していると報じられていますと。で、報道によるとこのホテルはね、4年前から仮想通貨決済の導入を検討していたということで、今回、4年前からまあ構想していたと。で、ホテルの支配人の方がね、このようにコメント。私たちはホテル運営の未来を判断する上で仮想通貨に可能性があることを以前から認識をしておりました。仮想通貨決済が普及して徐々に受け入れられるようになっている中で、はい、安全な支払い手段の一つとして仮想通貨決済オプションを提供するスイス初の高級ホテルの一社になれることを誇りに思います、ということでコメントで残しております。初ですということでね、ここを前面に押し出してきております。はい、行きましょう。まあね、前面に押し出しじゃないんですけど、まあこれは言いたいでしょうね。初めてですよとね。で、仮想通貨決済は複数の国の高級ホテルでも徐々に採用され始めており、2019年3月にはスイスのチューリッヒにある5つ星ホテル、ザ・ドルダーグランド、今年3月にはアメリカのね、高級ホテルチェーンであるケスラーコレクションが仮想通貨決済に対応していますよということでございますね。はい、これは前も言いましたけれども、仮想通貨決済をね、ちょっとこうね、例えば飲食店をやられている方とかね、こう例えば自分のご自身の会社をお持ちの方であればワンチャンありじゃないです、マジでありだと思いますよ、本当に。あの、話題になると思いますもんね。で、これを、こうね、こう、なんですか、情報をちょっとね、こう、打ちしてますよという感じで、こう、業界の中で初めてっていうのはね、やっぱりニュースになるでしょうからね、ありじゃないかなと。前もありましたもんね。お寿司屋さんもあったでしょ。寿司で払いができると。ね。で、あとは、ちょっと前になるんですけど、あのね、うなぎ屋さんでもあったんですよ。多分ね、3、4年前ぐらいに話題になりました。うなぎ屋さんでリップル払いができるみたいな。今もやってるとは思うんですけどね。うん。だからこういった風にニュースになりますので、ワンチャン話題作りとしてね、ありなんじゃないかなって感じはします。はい。まあ、ここはね、こうしてみてもいいんじゃないかなっていうふうに、ね、思っております。はい、次行きましょう。はい、こういった形でね、使用用途が増えてくるっていうのはいいことでございますよね。はい、次。だから言ったじゃないですか、わかります、なんか立ち位置的にはね、株とか例えば金の投資とかああいったところとまあ当然同じような立ち位置でございますけども、仮想通貨のやっぱり唯一違うところはね、普通そういう投資系のものってね、別に普段の生活の中での決済手段として使えるわけないんですね。これ何遍も言ってますけど、ホテルのフロントに金の延べ棒を出してる人見たことあります？そういうことなんでございますよ。わかりますよね。金の延べ棒を出してこれで泊まらせてください。そんな人いないでしょ、絶対的に。ですから、これ、まあ、いたら逆にください。逆に、写メ撮ってもらっていいですか？はい。それはもう話題になるというか、バズると思うんですよ、多分ね。もしそういう方がいればお願いします。もしくは、ね、こう、株券を出してこれでお願いします、みたいな形でいないと思うんですよね。わかりますよね。ですから、もしそういった方がいるんだあればね、ぜひともよろしくお願いしますよ。はい、まあ優待券とかあるでしょうけどもね。まあそういった意味も含めて決済手段として使える、投資としてもメインロードを走っていきそうな感じもする。ですからこれはね、これはやっぱり大きいよということで詳細ときましょう。はい、次行きましょう。本日の重要ニュースのラストで行ってみたいと思います。ラストニュースでございます。行きます。行っちゃいます。こちら。やっぱりね、最後はいいニュースで行きましょうよ。ビットコイン価格ね、いいですか。まあここ本題から行きましょう。ビットコインは再び強気相場に切り替わり、ビットコイン価格は5万ドルにまで回復をしましたと。まあ、これちょっと直近でも今日入ってきたニュースですね。8月27日上に載ってます。はい。で、デリバティブ取引所、プライム XBT のアナリストであるキムさんは、アメリカドル建てのビットコイン市場で形成されたゴールデンクロスは、これ週足で作られてましたもんね。週足でゴールデンクロスは、強気派の人々に4万4000ドルから4万8000ドルを突破するための十分な火力を与えたと述べておりますよと。まあ、どういったことかと。で、このキムさんはいいですか、この価格帯は現在非常に強力なサポートラインに切り替わっており、うん、現物市場のね、価格上昇は、今後も価格上昇が続く可能性が高いことを示唆していますよと。で、とも述べており、このまま上昇の勢いが続く場合は10万ドル以上の価格にね、向けた急激な放物線上の価格上昇で強気サイクルを終了することができますよというふうに語っております。 OK です。で、上から下に行きましょう。はい、ゴールデンクロスでビットコイン強気相場が復活ということで行きましょう。
ステーブルコインの大規模な流入や暗号資産取引所のね、スポット市場、現物市場における購入増加によってビットコイン価格はゴールデンクロスを形成するのに十分な高さまで回復をしましたと。で、ゴールデンクロスとは、短期のね、移動平均線が長期の移動平均線を上回った状態のことである。まあ私は言いますもんね。対象となる資産が、強気相場に突入して長期的な上昇をね開始する準備ができている可能性が高いことを知らせるサインとして広く知られていますよと。で、行きましょう。ビットコインは以前、下落相場突入のサインとなるデスクロス、まあ、デッドクロスですよね、を形成しましたが、下落相場時に抵抗線となっていた4万4000ドルから4万8000ドル、うん、約485万円から530万円付近のね、価格帯は、現在サポートラインへと反転していますと。で、プライム XBT のアナリストであるキムさんは、強力なね、サポートラインが形成されたことによって、ビットコインは1ヶ月以内に、うん、おー、1ヶ月以内に、1ヶ月以内ですよ、皆さん。はい、9月中、うん、過去最高値突破に向けた再テストを開始する可能性があると考えていますよ、ということですね。で、行きましょう。キムさんは、ビットコイン価格が過去最高値である6万4000ドル、704万円ね、を超えた場合、新たな安値を待って、傍観していた投資家たちが、FOMO、これありますもんね。まあ、いわゆる置いてけぼり食らう恐怖ですよ。うん、置いてけぼり食らう恐怖ね。が、起こって、うん、再び市場に参入をし始めて、急激な放物線上の価格上昇がね、起きる可能性がある、というふうに述べておりますよと。で、市場が新しい安値、まで下がらないことが確認されると、FOMO は制御不能になると。うん、仮想通貨価格は信じられないほどのね、新たな高値まで上昇する可能性がありますよ、ということですね。はい、行きましょう。楽しみですね。こういうのが来るとね、ビッグウェーブ中のビッグウェーブというやつですよ。行きましょうか。で、ビットコイン価格が過去最高値をね、目指す際に重要となる、うん、最初のハードルは、5万3000ドルから5万5000ドル、583万円から605万円の間にある、うん、抵抗線のゾーンだとされておりまして、このキムさんはね、今週達成できるはずだと述べておりますよと。ね。テーパリング発言がなければワンチャンありますよね。ワンチャンですよ。はい、行きましょう。キムさんは、ビットコインがこの抵抗線のゾーンを超えると、ビットコインがね、2013年の強気相場と同じような、うん、動きをね、繰り返すことになると信じていますよ、ということですね。で、仮想通貨が2013年と同様の動きを、辿った場合、ビットコイン価格はね、1ヶ月以内に現在の過去最高値を突破し、10万ドル以上にまで上昇する可能性がありますよ、ということですね。今年見たらあるんちゃうかなと思うんですけどね。で、このキムさんは、こういった形、ドイツ銀行やね、中国、商商銀行でいいんでしょうか?などの主要銀行で成功を収めた実績を持つ機関投資家のスペシャリスト。で、キム氏はその後7年間にわたってね、3桁のリターンを達成したヘッジファンド立ち上げ。はい、現在は暗号資産を含めた様々な商品を取引することができる、プライム XBT でね、マーケットアナリストを務めておりますよ、ということでございますね。まあ、こういった方々がね、言っているということなので、ちょっとこう安心をね、していける部分もあるかなとですけど、どうなんでしょう。まあ、こういったベテランの方が言ってもね、たまに通用しなくなるのがこの仮想通貨業界でございますから、今週抜けるかどうかはちょっとわかりませんけども、うん、まあ4万8000、まあ5万ドル以上に回帰してくればね、ワンチャンあるよという感じで、まあでもね、9月はね、何でしたね、9月は、あのね、過去何年間か見ると、あまり良くない月だったんですよ。確か、パーセンテージ的に。これも、もし明日の朝忘れてなければ画像で流しましょう。あのね、チンさんでしたか?ごめんなさい。他の方だったらごめんなさい。パイナポー TV の方で誰かが流していたんですよね。管理人の方のお一人だったと思います。ですから、ちょっとここをね、明日の朝あたり見ていってもいいかなと思いますので、よろしくお願いいたします。毎月の、パーセンテージね、が出ております。赤か緑で。その月何パーセントぐらい上昇したよっていうのがですね、よろしくお願いいたします。はい、それではね、本日の重要ニュース以上となります。そして、いきますよ。本日のチャート分析パパプーパパプーパパプーパワーお願いいたしますお願いいたします行ってみたいと思います。いきまーす。まず、お一つ目、こちらでございます。はい、行ってみましょう。ポチッとな。一瞬離脱させてください。お願いいたします。はい、それでは、本日のチャート分析パパプーパパプーパパプー2回目。いや、行ってみたいと思います。行きます。まずはですね、ビットコイン行ってみましょう。こちら、ポチッとな11時でございます。ジャクソン開催でございましょうか。ちょっとね、値動きの激しさが怖いんでございましょうけれども、怖いんでございますけどもね、見ていきましょう。サカサカ行きましょうかね。はい。まずね、ビットコインなんですけれども、ただいまの価格が47,200ドル付近をね、推移しているような形になっております。で、MACD 線見ていただきたいんですけどもね、ちょっと右、まあ、いわゆる下がりかけておりま、下がりかけ
けておりますというか、デッドクロスを起こしてね、ちょっと右下がりになっているので、ちょっと嫌な感じですけど、またちょっとこれ上がってきましたね。上がってきました。なんか来ましたよ。来てますよ。行きましょう。で、こちら、4時間足レベルなんですけども、一応ね、下落、下降ウェッジをね、まあ私設定しておったんでございますけれども、下降のチャンネル、平行チャンネルでございましょうかね、を意識しておいていいのかなという感じがいたしております。で、今ね、とにかくちょっとごめんなさい、入れておきましょうか。うん。ちょっと上昇、ウェッジ、ごめんなさい、上昇チャンネルと、今短時間で見ると下降のね、チャンネル、うん、こういった形で引けるかなと思いますので、ここ見ておきましょう。グッという感じ。はい、こういった形ですね。ってなると、今の値打ちがこういう形。ちょっと被ってますけどね、見にくいですけれども、ご了承ください。OK ですか？で、今ね、ちょうどね、どうでしょう。抽選ラインと、このオレンジのラインがね、今ちょうど被っているところにいるので、結構ね、やっぱり上半分で推移をしていくっていう考えでいくならば、結構固めのね、サポートとして機能してくるかなと。で、もし割れてしまうんであれば、やっぱり4万6000ドルぐらいまでの落ちは想定しておくべきでしょうね。よろしくお願いいたします。で、上がってくるにしても、今ね、ちょっと、あ、いい形で上がってきましたね。はいはい、来ました。上昇チャンネルのちょっと見にくいですけど、ダブルでなってますよ。上昇チャンネルのいいですか、サポートラインです。これ右上がりのやつか、このライン上に今乗っかっておりますので、ちょうどいい形でね、上に向かっていきそうな感じがしております。ただいいですか、中期の移動平均線、黄色のラインちょっと見にくいですけど、ちょうど黄色のラインが頭の抑えラインになっておりますので、ここがね、なんとか実践として抜けれるか、抜けてこれれば一旦はこの下降チャンネル、いいですか、下落チャンネルの4万8600ドル付近までの上昇はね、見ていけるんじゃないかなと思っておりますので、ここは期待をしておきたいところ。逆に言うと、今上昇チャンネル内に回帰してきたので、ロングチャンスといえばロングチャンスでございます。はい、パウジーさんがね、何も言わなければこれね、ブリッと上がってくる可能性ありますよ、ありますよ。先ほどのニュースでもありましたけれども、いいですか、下落チャンネルをね、上にこのレジスタンスライン上にグッと抜けてくれれば、さらに力強く上昇してきて5万ドル台回帰ワンチャンありますからね、ここに対する期待感を持っていきましょう。お父様マジで頑張ってくると、マジで言ってくるという形でよろしくお願いいたします。それぐらいでしょうかね。で、4万6000ドルもし落ちてきた場合、4万6000ドルをつける形になると思いますけども、そうなったらそこを割れ込んでしまうとね、4万4000ドルぐらいまでの下落は想定をしておいてください。4万4000ドル。で、割れるともう4万ドルまでいきます。割れると4万ドルまでいきますから、注意値は4万6000で耐えきれるかどうか。割れ込んだら4万4000。そしてその下の4万ドル。ここを注意値としていきましょう。で、4時間足レベルだと、MACD 線が右上がりなのでね、まあ様相はいいんでございますよ。うん、ゴールデンクロスを起こしかけておりますし、でもやっぱり一番いいのは週足。もう週足は最高よという感じでね、あと2日で週足確定しますし、ゴールデンクロスがね、去年の10月11月あたりぶりの、週足ゴールデンクロスですから、そこからね、いわゆるね、大相場が始まったんですよ。ですからここを期待している勢もいますし、週足でね、ちょっとね、エクステンション引いてみます。面白そう。行きましょう。上昇起点から行きましょう。ここってなったら史上最高値押し、見てください、8万3000ドルが1のラインでございますから、ワンチャンありますよ。ワンチャン。マジで。マジな話、ワンチャンありますからね。はい。週足レベルでの1のラインが8万3000ドルですので、で、1.618が10万ドル超えたあたりがもう 1.618 になってますから、ワンチャンマジでありますからね。さっきのニュースに被せて言いますけれども。OK ですか？ですから、これはちょっと期待したいところでございますよね。週足レベルでのゴールデンクロスは最高でございます。はい。で、4時間もゴールデンクロス起こしかけておりますからね。とにかく粘って上に上がってきてくれと、まだギリギリ上昇チャンネルのサポートでなんとかロウソク粘ってね、スタートしてますから、こっからぶり上げをね、期待したいところでございます。はい、下落チャンネルと上昇チャンネルの、いいですか、下落チャンネルの抽選場、上昇チャンネルの、いいですか、サポート上にいますから、今ものすごくいい場所にいる、守られるべき場所にいるということで、期待をしていきたいところでございます。はい、次行ってみたいと思います。サクサク行きましたよ。皆様来ました。はい、行きます。ビットコインがキングならイーサリアムはクイーンでございます。お願いいたします。来ました。やっぱり上昇になるとね、ビットバン TV の口もくるくるって回っていきます。資産がまた目上していますよ。行きます。今ね、イーサリアム価格がごめんなさいね、興奮しすぎてすいません。いきますよ。3190ドルをつけております。来ました、皆様。はい。日本円で言うと、35万円ぐらいをね、つけているような状況。で、これは、いいですか？高値を結んだライン。ちょっとこの矢印が欲しいんですけど、来れますかね？ちょっとごめんなさいね。ちょっと一回ずらします。はい。こういう形で。はい、こういう形。でしょうね。はい、行きましょうか。このね、ちょっとごめんなさいね。もうちょっと下げてもいいかなという感じ。もう、ごめんなさい、もうちょっと、これ修正しておきましょうかね。もうちょっと上げておきましょうか。どの道ですか。ね、ここで押さえておきましょう。はい。で、これ、今、
高根をね結んだラインをブリッとブレイクしてるんですよ。ということは何か言いたいか分かりますよね。ということは今私が修正しました。はい、実線としてね、ね、つけていないここね、分かります。実線としてこのオレンジのライン上にまだ乗っかっていないんですよ。4時間足レベルで確定させていないんですよ。 OK です。ですからこの3350ドル付近までの上昇はねちょっと期待をしておきたいところでございます。 OK でございましょうか。それが期待できるとね。で、あともう一つはいいですか、逆三尊をね作ってくる可能性もありますから、一旦ブリ上がってからのここいいですか、ここわかります。3250ドル付近で押されてから落ちてきて逆三尊形成からのブリ上げっていうのがねある可能性もありますから、そこは本当に期待したところです。なるべくならこういった形でいってほしいですよね。グリッガンみたいな感じで行ってほしいなって。ここまで3350まで上がっていって、ちょっと落ちてきてね、このわかります？この山のトップをつけたところを押しとしてバーンとね、上がっていってほしい。このシナリオを考えている方もいるんじゃないかなーっていう感じがいたしますので、ここに対する期待感を持っていきたいということでよろしくお願いいたします。冷やしレベルはどうかと。まあ、とにかくね、今の値打ちでとにかくキープをしてほしいところでございますね。はい。冷やしレベルでいくと、マックD線が右下がりなので、あんまりいい感じではないんですけども、ちょっと4時間でね、頑張っていただいて上げていってほしい。ゴールデンクロスを起こしてますからいい感じで、下に関して言えばいいですか、下に関して言うとやっぱりこのね安値がずーっと切り下がっていってるんですけど、このラインをサポートとしていくでしょう、落ちてきたとしても。で、割れ込んだら2900まで下落してきますので、ここは注意をよろしくお願いします。もうこのフェーズでね、本当にもうイーサリアム様に関しては史上最高値ガチ目に狙っていってほしいとね思っております。ですけどちょっとね山なりになってますので、ちょっと弱含みが強いかなと。ですから次あたりのチャレンジって本当大事だと思います。マジな話です。はい、次あたりのチャレンジが本当にイーサリアム重要になってくるかなと思います。今ほら期待に胸を膨らまして、ずっと握っている方多分いると思うんですよね、2900あたりから。ですからそこをねやっぱり意識している方がいるかなと、このラインを。だから何としてでもね、ちょっと今回もし上がってくれるんであれば、今回のフェーズでちょっと抜けてほしい感じがねいたします。よろしくお願いいたします。まあちょっと行ってくれるかなと思うんですけどもね、注目度も高いですしね、よろしくお願いいたします。今はとにかくロングチャンスの値打ちよということで意識しておいてください。はい、でもジャクソンホールのねあの会議の結果にやっぱりよりますから、ここはちょっと注意、変なこと言っちゃったもんならブリッと落ちてきますから、ここは注意でお願いいたします。はい、で次行きましょう。ガンガン上がってくれという形でございますね。次はこちら行ってみましょう。どこにいるかなと行きますよ。来ました。はい、こちら皆様の大好きなアルツのお時間でございます。私も大好きでございます。パワーお願いいたします。行きます。はい、まずですねワンなんですけども、ただいまの価格が 0.1 ドル付近をね推移しているような、0.1 ドル付近を推移しているような形になっております。で、これ冷やしレベルで見ていただいているんですけれども、いいですか。ちょっとねマックD線がデッドクロスを起こしかけているんですけど、なんとか200日の移動平均線がサポートとなってね支え切っている状況でございますから、今の値打ちが、ある程度、押し目のチャンスとして、まああとはねトレンド、この安値をずーっと結んだトレンドも多分ちょうど被っているような状況になっておりますからね。まあ一応引いてみましょうか。もうわかりますかね。大丈夫ですかね。こういう形です。トレンド上におそらくあるような状況。そうですね。実践としてつけている。ヒゲでちょっと抜けましたけれども、その直下の200日の移動平均線がやっぱりサポートとして意識されていて、パーンとね、実践として、戻ってきております。ですから、このラインをもし割れ込んでしまっても、200日があるので、ある程度サポートはされてくるかなと。だから、200日を割れるとね、0.072 ドル、黄色いラインぐらいまで落ちてきますから、ここは注意でお願いします。OK ですか？で、とにかく、ワンに関してやってほしいことは、この下落チャンネルの上抜けね、ここを期待しておきたいところ、ブレイク。で、ブレイクした暁にはいいですか？ブレイクすると、基本的結構ね大きな上昇が待っている可能性がありますよ。 0.2 ドルぐらいまでの上昇はねこれちょっと期待できるんじゃないかなと思いますので、ここはどうでしょう、今は入るのはやめた方がいいです。今はダメです。押される可能性がありますから、今じゃなくてとにかく抜け直後にね短期並びに FX をやる方であれば勝負をかけていただいて、 0.2 ドル付近で、一旦まあ手締まいというか、まあ3分の2もしくは半利確ぐらいをかましていただいて、残りをね抜けをあの期待してね持っておきましょうと。で、短期とか中期の移動平均線がぐーっと上がってきますから、上がってくると思います。今はおそらく同じぐらいの値打ちにねこうちょっと見えにくいんですけども、いるような感じになっております。 OK です。ですからグッと上がってくれば、この追いついてくるようなグーッと上がってきますから、短期とか中期の移動平均線がね、そこを割れ込んだらもうリーグイをしていく、ここで握ったものはという感じでございますね。そういった形で見ていきましょう。で、今からの話なんですけども、まあとにかく、ビットコインとイーサリアム様の来たあのね、動きによりますし、どうでしょうかね。まあ上抜けを期待したいんですけどもね、冷やしレベルでのマックD線がちょっとデッドクロスを起こしている、4時間足もちょっとねこうね、右下がりの状態ですけど、これなんとか持ちこたえそうなんですよね。1時間足レベルだと分かりますよね。いい感じで右上がりになっているので、短期的に言うとまあ上がってきそうかなっていう感じもしますけれども、
まあとにかく今はこの値打ちでちょっと入るのはね、危険な可能性、香りもしますから、やっぱり下落チャンネルを上にブレイクしてから入っていくのがベスト。で、その時の目標価格ある程度分かりましたね。 0.2 ドル落ちてきたら黄色のラインの 0.07 ドルぐらいで、抑えておきましょうということでございます。価格はね。で、もし長期で現物持ちたい方であれば今ぐらいで打診入れていただいても、200日の移動平均線で待機って上に上がってくる可能性がありますからね。今ぐらいで打診で入れていただいて、もし落ちてきたら、分割エントリーに切り替えてポンポン集めていく感じでね、行くのがベストでしょう。1に関してはね、 OK ですか。で、1に関してはやっぱりこれはね、あの開発人、経営人関係が結構強いので、経営人にね、こうまあ経営人と言っていいんですかね、うん、そこにこう投資をする感じ、元 Google の方であるとか Amazon でしたかね、結構こうつながりの強い方が多いので、うん、だから今後にね、一つ期待ができる通貨の一つですよっていうのは押さえておいてください。はい、次行きます。次はね、 BNB 見ていきましょう。 BNB でございます。いいですね、グリーン一色がやっぱ気持ちいいなということでね、行きましょう行きましょう。はい、行きます。BNB なんですけども、ただいまの価格が488ドル。一言で言いましょう、強いですね、 BNB はね、今ね、かなり強いと思いますよ、これは、うん、今の下落の気象に、対しまして結構強いかなと思います。綺麗にね、この安値ずーっと切り上げていってる状態。ただ実践として510ドルはやっぱり抜けられないので、もうね、これ分かりますよね、陽線陰線陽線陰線でちょっとずーっと上がってきているので、次のトライあたりでワンチャン行く可能性がありますよ、これは。で、ビットコインとイーサリアムの調子が良くなってくればね、全然あり得るのかなと、うん、相重なりましたね。で、やっぱりバイナンスコインに関しては、今ほらバイナンスがね、規制、要するに強化してるでしょ。 KYC をしていない方は出金をできませんよとかね、各国とのこうね、つながりをいいものにしようとして率先して取引所自体がね、こうあれですよ、レバレッジも下げておりますしね、いい形でこう健全化させようとしてますから、ここがある意味あの好意的に受け止められていますよね。なんかもう使わないとかじゃなくて、なんか好意的に、ほらだいたいレバレッジが下がってくるとですよ、やっぱり高レバでね、やり取りをしている方が、うん、やっぱり離れていきますから。でもそれにもかか、それが分かっているにもかかわらず、こういった形で BNB のね、通貨が上がるということは、それぐらい今後に対する期待感が強いですし、おそらくこれを見て他の取引所もね、同じように追随してくる可能性やっぱありますからね。 OK ですか。ですからちょっとこれね、 BNB に関しては今後の期待感も込めて、本当に買っていっても、これこそまさに長期保有目的で、だってバイナンスが潰れることってもうないでしょ、この状態になって。で、バイナンスがじゃあちっちゃくなることってありますかってことなんですよ。今から人がどんどん流入してくる可能性があるのに、それを考えると今後やっぱりね、大きく飛躍する可能性のある通貨の一つなんじゃないかなと思います。うん、ですからもしね、結構大手の取引所の独自通貨ですよ、OK ですね。バイナンスだったら BNB であるとか。で、最近直近で言うとビッダオですよね。ビッダオ。BIT ね。あちらは、いわゆるバイビットの独自通貨としての立ち位置にちょっとうっすらありますから、だって1000億円を毎年ね、投入するというふうに言っておりますので、1000億円ですよ。バイビットが。まあ、事実上のバイビットコインなんじゃないかなと。ね。で、バイビットへの上場もちょっと期待されているんじゃないかなということで、やっぱりこれはね、価格上昇に今後期待できるでしょう。そういう意味で言うとね。ですから、もしね、買いたい方であれば、ほら、オークションに参加できずにね、買いたい方であれば、この右上のゲート .io というところは、私が普段使っている海外の取引所で BIT で調べていただければ出てきます。ビッダオが OK ですね。こちらをね、購入しておいてもいいんじゃないかなという感じがします。今 1.5 ドルぐらいを多分ね、推移しているので、まあまあの金額、いい、あのちょっと落ちてきたかなという感じね。一旦は2ドルぐらいをつけておりましたかね。うん、ですからもしね、購入できなかったは方は購入しておいてもいいんじゃないかな。だからこういう風に買っていただければ、オークションで買った方もね、やっぱりどのみち金額上がってくると思いますから、それはそれで嬉しいですよね。ですから購入需要があるということは、そういうことでございますので、そういった取引所通貨っていうのはちょっと注目にね、値するものだよっていうのは意識しておいてください。はい、次いきます。で、ごめんなさい、BNB ね、 BNB に関してはとにかく510ドル付近を抜けてくれれば、強い上昇がね、一旦は史上最高値の、いいですか、ここ金650ドル、630ドルからここね、価格帯700ドル付近を狙っていくような形になると思いますから、もしね、短期とかでもトレードしている方であればワンチャンありですよ、これは。うん、オレンジのラインをブレイクして実践としてきちんとつけてくれば、きちんとね、1時間とか4時間でバチッとつけてくれば、ロングインをしておいてもいいんじゃないかなという感じがね、いたしております。はい、次行きましょう。上に抜けてから入っていくのがベストでございます。510ドルぐらいをつけてからね、行くのがいい。510ドルぐらいつけて、すかさずチャートを見て、あ、実践として抜けたなと思ったら、ロングインをして上を取っていくって感じがね、いいでしょう。はい、次行きます。次はね、行きますよ。ソル見ていきましょう。めちゃくちゃ強いですね、ソルはね。はい、アーテーハーつけましたね。アーテーハーをまたつけてきましたよということで、いいでしょうか。アーテーハーよーということでね、行きます。今上昇チャンネル内を推移しております。回帰してきましたね、上昇チャンネル内に。で、抽選ラインで押されているんですけど、ここブレイクしてきたら、基本的にはいいですか、この上昇チャンネルの上端値、つまりドルベースで行くならば90ドル付近をね、狙っていくような形になるでしょう。で、4時間足レベルでいいですか、
うん、ちょっとね、こうね、どうでしょう、ダイバージェンス気味をまあ起こしているんでございますよね、うん、高値をずっと切り上げていってるけど、ずっとねズルズルとマックDは右下がりになってるので、ダイバージェンスをちょっと起こしておりまして、相場感が変わってきたという感じもね見受けられる可能性がありますので、まあビットコインとイーサリアムが落ちてこなければこれも行くんですよね、まだぶっちゃけた話 OK ですか。ですからちょっと期待をしておきたいところですし、一旦は上昇チャンネル内に回帰してきたので、またねこれね力強く上がってきたでしょ、4時間足レベルで。ですからこれ見ていただいたら分かるように、いいですね、ここね短期の移動平均線がサポートとなってバチーンと効いておりますよね、実践として。ですから今この値打ちで粘ってるんです、 OK ですか。だからここから反転してきて抽選を超えられるか、超えられるかで、超えていってこう利幅があんまりないのでね、あんまりないので、まあもしね短期並びに FX でチャレンジしようかなと思っている方は、この上昇チャンネルの上を抜けていってからのロングインがいいんじゃないかなと。でどこまで狙っていけるかでございますけれども、基本的にはこの広いね時間軸における、うん、フィボナッチエクステンションでいいんじゃないかなと。ここの押しからのここですね。で、戻り押しここって考えると、これね上昇チャンネルをバリブリ抜けていったら、いいですか、1のラインが125ドルですから、ガビッとね上がってくる可能性が、ガンガンガーンと上がってくる可能性がありますからね、結構見ている方も多いんじゃないかなと思いますので、意外と OK ですか。ですから結構なあちらです、うん、上昇率がね見ていける可能性がありますので、上昇チャンネルを上に抜けたらロングチャンスよということで押さえておいてください。1のラインが125ドル、 1.618 が161ドルですから、広い時間軸でいくとそこを狙っていけるんじゃないのという感じでございますね。 OK でございますか。まあそれぐらいでしょうかね。まあ短い時間軸でいくと、どの道このね上昇チャンネルの上限値で押されますから、抜けていってからのロングインが推奨 OK です。でもしくはそれに関して長期保有で持っておきたいなという方であれば、これね早ければ早ければ、まあ早ければ早いほどね、どこで握っておいてもいいと思うんですよ、今からのものでございますから OK です。ですから上がってこられるのが嫌だなと思っている方であれば、一応現物でね、打診エントリーぐらいで入れていってもいいんじゃないかなと。で落ちてきた時にまたここねサポートライン上でちょっと入れていただく、まあもしくは入れていただくっていう感じで、割れ込んだら一旦はここねビタッと止まってますよね、ビタ止まりします。この止まったラインは当然意識されますでしょうから、60ドルまで届きませんでしたね。66ドルあたりでの分割、そしてその落ちてきた時の後、ここのヒゲですよね、ヒゲですから60ドル付近での分割で最後50ドルという風にちょっと細かくなりますけれども、いいですか、今ぐらいで打診で、ここ加担値ね77ドルぐらいで分割、もう一回言いましょうか、66ドルで分割、60ドルで分割ぐらいで押さえておいていいかなと。でそこも割れ込むならば一番上のオレンジのラインまで落ちてきますので、そこはね、想定をしておきましょう、よろしくお願いいたします。細かく現物を等間隔ぐらいですから、同じ数量分ぐらいね買っていっていくのがいいんじゃないかなって感じがいたしております。基本は下に行けば行くほど厚めに買っていく感じですけども、ちょっと等間隔でレジスタンスとなりうるラインが、あ、ごめんなさい、サポートとねなりうるラインがありますので、等間隔ぐらいでいいんじゃないかな、同数量ぐらいでいいんじゃないかなと思っております。あ、次行きます。次はね TRU 見ていきましょう。 TRU、 うん、どこにいるかなということで、あ、いましたいました、ここですね。こちら、うん、トゥルーファイですね。トゥルーファイ、これはコインベースへの上場を果たした通貨でございますよね。果たした通貨で見ていただきたいのが、出来高が増えてるんです。またこれわかりますよね、出来高の意味合い、大丈夫ですね、出来高が増えているので、これいいですか、ぐーっと落ちてきていますけど、出来高増えてきている、しかも買いでの出来高が増えてきているので、ちょっとね上昇に期待したいところでございますね。上昇に期待したいところで、4時間足レベルで見ていくといいですか、うん、MACD 線と同じ動きをしているので、これはね別にあちら本当だったらね MACD 線右上がりになっていたら最高なんですけども、まあ同じような動きをしていると。でこの下を見ていただいたら分かるように、200日の移動平均線がちょうどロウソクの下にありますから、ここを反発ポイントとして、動きがね出てくる可能性もありますので、そこは意識をしておきましょう、お願いいたします。今なんとかね耐え切ってくれるかなという感じもいたしますけれどもね、とにかく頑張ってほしいと。であとは何でしょう、このなだらかなね動きは下落チャンネルの抽選ラインがなんかこう意識されてるような感じもしますよね、こういった形、こんな感じでしょうか。あー、なんか、ちょっとね、ヒゲまで今切りました。実践で今つけたんですけど、こういった形でヒゲ、あ、わかります。下落チャンネルの抽選ラインでポンポンポンってサポートされてますから、やっぱりこれ下落チャンネルを意識している勢もいるでしょう。ということは、このラインを上にブレイクしてきてから、がチャンスなんじゃないかなと思います。ここのヒゲがあまり意識されていない可能性もありますから、この下落チャンネルを上にブレイクしてからロングインしていってもね、いいでしょう。よろしくお願いします。ですからどうでしょう。ドルベースでいくなら 0.6 ドル付近を、0.63 ドル付近ですか、ここはブレイクしてからロングインしていくのがベスト。ということで、よろしくお願いいたします。出来高がグリーッと入ってきておりますからね、ちょっと相場感が変わってくるかもよーっていうのは意識をしておいてください。もし買いたい方、ごめんなさい、どこで扱ってたかな、どっか扱ってたんですよ、 TRU、バイナンスだったかな、ゲート、まあ
ちょっと調べてみればわかりますが、もしアカウント持たれてらっしゃらない方がいるんであれば、バイナンスもね、ぜひともね、私のチャンネル、概要欄に、説明欄に貼っておりますので、この機会にね、バイナンスも含めて海外取引所、こちら、リンクのね、ご活用のほどよろしくお願いいたします。はい。ですから、今はチャンスで、狙う値位置は 0.63 ドル付近で、そこを超えていければ、このね、史上最高値から結んだところ、0.8 ドルぐらいまでの上昇は待っているでしょうから、ここに対する期待感をね、持っていってください。よろしくお願いします。今は下落チャンネル中水曜ということでお願いします。はい、そして次行きましょう。次はね、C98 見ていきましょう。来ました、皆様、来ましたよ。下落チャンネルを上にブレイクしております。もう今、4時間足レベルで見ていきますけれども、ただいまの価格が5ドル付近ですね。5ドル付近をつけているような状況になっております。で、これはね、狙っていけるのがどこなのかという話なんですけど、4時間足レベルでのフィボナッチエクステンションちょっと見ていきましょうか。はい。ここね、上昇起点となる場所から、史上最高値で押し、ここをもしサポートとした場合、いきますよ。1のラインが7.6ドル付近。で、1.6、昨日なんか7.88ドルぐらいって言ってましたもんね。7.6ドル付近が、一旦狙っていける可能性があります。こういった形で綺麗にグリーンと N 字を作っていっていく可能性がありますけれども、途中の 6.5 ドル付近の史上最高値をつけたあたりは、やっぱり意識はされていくでしょうし、ちょっと押されが入るかもなと。でも今の値位置だと何遍も言いますよ。いいですか ?1 時間足レベルではっきり見て取れますね。こういった形。実践として下落チャンネルを上にブレイクしているので、ちょっと本当に 7.6 ドルぐらいまでの上昇は期待しておきたいところです。抜け直後だからね、もし、握っておこうかなという方がいるんであれば、買っていってもいい場所にはいますよ、ということでよろしくお願いいたします。C98 に関してもゲート .io は取り扱いがあります。ゲート .io、これは確認をしておりますし、私も買いました。この抜け直後にね。ですからもしこれも同じ、はい、アカウント持たれていらっしゃらない方、ぜひともお願いいたします。しつこいよ、おっちゃんとね、お願いいたします。ごめんなさいね。お願いいたします。はい、チャンスよということでお願いいたします。はい、そして今日のチャート分析はラスト。よー、来ました。48,000ドルつけてきた。ちょっといいよ、いいよという感じで来ましたよ、皆様。はい、次はラストね、リップルをまたまた見ていきましょう。リップルなんですけれども、いいですか?ただいまの価格が 1.14 ドル付近をね、推移しているような形になっております。で、これは一旦ね、やっぱり三角持ち合いがずーっと意識されていたんでございますけれども、ごめんなさい、ちょっと矢印が欲しいですね。いきましょう。ごめんなさいね、ちょっと矢印を追加させてください。はい、ここでございますね。はい、こういった形。下落、あ、ごめんなさい。三角持ち合いを意識している勢がやっぱりいた、やろう、いたでしょうと。で、こういう下落チャンネル、ここはちょっと消しておきましょうか。見にくいので。ここ消しましょう。はい。こういった形にシンプルに収めましょう。これも消しておきましょう。こういう形ですね。ですから、三角持ち合いの、ここ分かります?このサポートラインね、この上に今回帰してきましたから、これはまあ大きいですよ。OK です。大きいです。で、まだね、こう、大きい目でいくとまだもう一個、下落チャンネルを意識している勢もいますから、ここはね、注意。落ちてきたら、ずるっと1ドル付近まで落ちてくる可能性があるよと。で、この今直上にね、この200日の移動平均線、1時間足レベルで言うと、1時間の200日移動平均線が待ち構えてますから、とにかくここからぐるーっと上がってくるかなと、ビットコインの様子が良ければ。ですけど、押されて落ちてきて逆三ゾーンを形成してからの一気にブレイクっていう形もね、想定できますので、ここは期待をしておきたいところ。で、このまんま、そのね、さっき言った200日の移動平均線を意識しないんであれば、もう直接上まで狙っていける可能性がありますので、今これは回帰してきたということで、ロングチャンスとして捉えておいていいですよ。OK ですか?ここはロングチャンスよということでお願いいたします。で、あとはね、もう一つね、行きましょうか。まあ、それぐらいでしょうかね。それが、で、直近で見ると、ちょっと急なね、下落チャンネルも意識されていたんですよ。ごめんなさい、ちょっとごめんなさいね。直近での話だと、この急な、下落チャンネル。大きな中に急なやつがあるっていう感じ。こういった形。で、それ考えると、ギリギリ、あ、そうですね、ギリギリ抜けているような状況になってますから、直近での高値も抜けましたからね、いわゆる、ここですよ。このラインの高値を抜けてきましたから、そういう意味合いで言うと直近でね、下落チャンネルを考えている方のレジスタンス突破としても考えられますので、今はロングチャンスとして捉えておいていいでしょう。申し分ない。で、上に関してはさっきも言いましたけれども、いいです。1.25 ドル付近を目標価格で、もし割れ込んでしまった場合は、この下落チャンネルのレジスタンスラインを逆にね、裏でタッチして、サポートとして反転してくる可能性がありますから、ここを割れ込んだら分かります?この実践で、としてね、ここね、下落チャンネルのレジスタンス、今となってはサポートですよね。サポートを割れ込んだらもうね、損切りをしていくのがベスト。ということで、押さえておいてください。はい、それではね、本日の第2部の配信、以上となります。通貨数はビットコイン、イーサリアム、ワン、BNB、ソル。で、TRU で、C98、そして、リップルを見てみました。あー、来ました、48,200来たよということでね、どんどん上がってけーということで、期待をしていきましょう。よろしくお願いいたします。はい、それではね、本日の第2部の配信、以上となります。そして、チャンネル登録者の方が、なんと、元に戻りました。私の見ていたデータも元に戻りましたので、バグだったということで、ちょっとやっぱりね、こう、ちょっと悲しかったんですよ、本心言うとね。こう、バグだったんですよ。だから、30名の方が、
ちょうどタイミング的に私があちらなんですよね。案件のビットゲットさんのね案内をしてその後だったんで、あ、案件を嫌がった方がいたのかなと思ってね、ちょっとね、ちょっとやっぱショックかショックじゃないかって言ったらやっぱちょっとショックだったんですよね。ですけど、うん、ちょっとまあ皆様の励ましのコメントとかをね見て、よしやろうと思った中にさらにバグだったというね、いいニュースが重なってきたので、本当に今もうやる気に満ち満ち満ち溢れております。はい。そしてチャンネル登録者の方がなんといきますよ、8867名の方に登録をしていただいております。皆様ありがとうございます。本当にありがとうございます。皆様のね、高評価であるとかバットボタンでも全然構いません。評価していただくことが嬉しいでございますから。はい。そしてあとはコメント等お待ちしております。これが要因でね、あちら YouTube 様のおすすめに上がっているのかなということで、上げてくれということでございます。そして初めて聞かれた方であればぜひともぜひともね、チャンネル登録よろしくお願いいたします。はい。それではね、本日の第2部の配信以上となります。明日はね第1部の配信また昼前ぐらいにね流していきたいと思いますので、こちら、ちょっとねいい形でテンション上げていきたいでございます。5万ドル突破してくれということでね、期待に胸を膨らまして、睡眠入っていきましょう。今日は目明け睡眠はやめましょう。ぐっすり寝ていきましょう。よろしくお願いします。で、さっき言っときます。明日はね BBQ の日ですので、もうこの欲は、私言いますから。もう私はね皆様に対してもね、こう正直にやっぱ行かないといけないのでね、できることはできる、できないことはできないということいろいろありますし、こういった案件の件に関しても自分の欲でねと、あの配信を早くすることとかこういったこともね、ちょっとお伝えをさせていただきたいと。ですから第2部は早いですよ多分ね。あの配信が、あ、どうしようか、でも8時9時ぐらいにはしていきたいなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。はい。それでは本日の第2部の配信以上となります。遅くなって申し訳ございませんでした。それではね楽しんでご視聴していただけましたでしょうか。明日のね第1部の配信まで、楽しみにお待ちください。それではおやすみなさい。ではバイチャッバイチャッ。